こんにちは、ゆうかです。今は博多駅にいます。めっちゃキラキラ。今日は博多から東京に帰るんですけど、これから夜行バスに乗って帰りたいと思います。今日乗るバスは博多号っていうバスなんですけど、片道12時間でめちゃくちゃ長いんですよ。12時間長くて不安なんですけど、早速行きたいと思います。博多バスターミナルあった。めっちゃでかい。でけーでけー。博多号見つけた。18時40分発なんですけど、今の時間が18時10分で30分前に来たんですよ。初めて博多に来るから不安だったから早く来たんだけど、めっちゃシンプルで分かりやすくてもう着いちゃいました。あと30分待つだけです。こういう風に QR コードが届いて、これをバス乗るときに運転手さんに見せるだけで乗れるそうです。めっちゃ楽ちん。値段は2万3000円でした。新幹線だと今調べたら2万2000円らしいので、ほぼ一緒ですね、新幹線と。席が空いていれば当日券でも行けるそうです。ここで切符を買えるんですけど、乗り場がすぐ横のここにあるので、すぐに乗ることができます。お願いします。はい、お待たせしましたね。鈴木様。あ、そうです。はい、ありがとうございます。運転席の後ろですね。はい、どうぞ。博多号来た。ついに日本最長の夜行バス博多号に乗車します。車内は後方が3列シート、前方が個室シートになっています。今日私がお世話になるのはプレミアムの 1B という席です。天井部分には大きめな網棚があって、座席はこんな感じです。おお、暮らせそうな広さ。ドアはカーテンになっていて、これを閉めると完全個室になります。ふう、無事に乗車できました。ここから14時間の長い戦いが始まります。携帯の充電があとわずか。出発前から怪しい雲行きです。ついに博多号が出発しました。福岡の旅めっちゃ楽しかったバイ。バイバイ。また来るまでいい子にしてるんだよ。ご乗車ありがとうございます。このバスは東京新宿行き西鉄バスの博多号でございます。狭い車内でございますが、到着までごゆっくりとおくつろぎくださいませ。あ、やばいばい。景色に見とれてました。早速車内の紹介をしていきたいと思います。部屋の広さは両手を広げられないくらいで、個室の部屋ごとにライトがあるので、夜でも周りを気にせずにつけられます。足元はこんな感じ。荒れててすみません。網棚に毛布がありました。天井には緊急 SOS ボタンと車内灯が2つあります。光量は激強。エアコンの風量も調節することができます。通路側の壁にはハンガーと物をかけられるフックがあって、スリッパといろんなボタンもあります。詳しくは後から紹介します。窓側の肘掛けにはドリンクホルダーとワイヤレス充電器がありました。そしてここの隠し扉にはなんと折りたたみの机が隠れてました。ちょっとダメージがありますが、これはあえてのおしゃれですね。乗せていいのは3キロまで。ペットボトル6本飲む人は注意が必要です。さっきの謎のスイッチの正体はリクライニングでした。結構細かく調整ができるみたい。そしてまさかのマッサージ機能付き。後で使ってみます。車内には Wi-Fi まで飛んでます。これぞ走るネットカフェ。ワイヤレス充電器を使おうとしたらなかなか反応しない。いい感じのスポットを探ってたら充電できました。
と思ったらすぐ使えなくなった。これはコンセントではなくてタイプ A の USB なので、タイプ C の私は積みです。リクライニングはもちろん、腰の部分が盛り上がるボタン、背中のヒーターまであります。これでもまだあと14時間。この間乗った大阪から九州のフェリーより長い。しばらく冬眠します。景色を眺めてたら停留所に到着しました。ちなみに今日は満席らしい。仲間たちを拍手で迎えたいと思います。本日はご乗車ありがとうございます。東京新宿行き西鉄バスの博多号でございます。これより東京までは約1100キロ、14時間の所要時分でございます。この先は北九州を経由いたしまして、山陽道山口県の佐波川サービスエリアでお休み前トイレ休憩を行います。また明日の朝は順調に来ましたら、新東名高速静岡県の静岡サービスエリア、7時前後の到着の予定でございます。アナウンスで教えてもらったトイレを見学します。バスの中央の階段を降りたところにあって、中はこんな感じでそんなに広くはないです。部屋に戻ったら運転手さんがボディシートとホットアイマスクをくれました。私いつも夜行バスでボディシートを使うので、心読まれてるかと思って焦りました。ありがたいサービス。ちなみに運転手さんは2人いて、東京までは長すぎるので交代で運転するんだそうです。少し酔ってきてしまったので、出発前に買っておいた酔い止めの飴を食べます。夜行バスの2大天敵、腰痛とバス酔い、なんとか耐え切ります。お、天神北から高速に乗るみたい。遠くに見えてるのは博多ポートタワーです。こう見ると福岡ってすごい都会ですよね。私の地元だったら多分島村とイオンしかないです。高速道路から見える夜景が綺麗でテンションが上がりました。乗車から2時間経ってついに携帯の充電がなくなりました。車のナンバープレートの数字を足して遊んでます。気分転換に持ってきたパジャマに着替えたいと思います。じゃーん、着替えました。島村の子供用パジャマ。後から知ったんですけど、個室にはカメラがあるみたいで普通に着替えてて終わりました。乗車から3時間20分経って山口県の佐波川サービスエリアに到着しました。外の空気を吸えてバス酔いも少し落ち着きました。吉野家とセブンしかなかったんですけど、私のお目当ては充電器なので十分すぎました。止まってるバスは博多号だけだったので、今回は迷子にならずに済みそうです。充電ケーブルゲットだぜ。これがあるかないかで今後の夜行バス人生が決まるので助かりました。じゃーん、福岡のお土産たち。トップバッターはこの方、恵比寿ビール。酔いは酔いで制すのが私のポリシーです。そして2番手はこの方、堅揚げポテト九州醤油味。3番手はこの方、アンシャンじゃがりこ九州醤油味。アンシャンは福岡県の方言でお兄さんって意味。4番目はチコリータ、前髪足目みたいで可愛い。鳥はもちろんこの方、博多通りもん。私が最近一番お世話になってるお菓子です。それじゃあいただきます。まずはビールから。シ
車内にティッシュはないのでポケットティッシュ持参必須です。料金は新幹線に乾杯。でもビールは美味しい。堅揚げポテトも食べていく。個室のメリットはこうやって食べたり飲んだりできるところですね。甘じょっぱい感じでビールとめちゃくちゃ合います。博多号パーティーに参加したい人はプレミアムの 1B で待ってます。本日の主役、博多通りもんを食べていきます。14時間の移動に必須なものが分かりました。これです。美味しいお菓子。美味しいお菓子さえあれば大抵のことはへっちゃらになります。あっという間に1個完食してしまいました。残りは大切に食べていきます。携帯が復活したので車内の Wi-Fi をチェックしてみたいと思います。速度チェックをしてみるとこんな感じで下りが40メガ、上りが3メガくらいで十分すぎる速度でした。トンネルの中でこれなのでめっちゃ安定してますね。しばらく走って辺りが真っ暗になってきました。ゆうかは目の前が真っ暗になった。運転手さんにもらったボディシートで洗車していきます。ちょっと恥ずかしいのでメンバーシップ限定で未公開シーン載せておきます。よし、洗車も終わったのでそろそろ寝たいと思います。それじゃあおやすみなさい。おはようございます。7時間くらい爆睡してたら外がすっかり明るくなってました。ここはどの辺なんだろう。多分日本です。前回の夜行バスの経験を生かしてマップを開いてみました。偶然私の地元の静岡県の掛川ら辺を走ってますね。朝日が綺麗な街です。このように車内に明かりをつけさせていただきます。また、真ん中のカーテン、通路確保のため開けに参りますので、ご準備をお願いいたします。あと10分ほどで到着となりますので、明かりをつけましてカーテンを開けに参ります。めっちゃ喉乾いたって思ってたら運転手さんがお茶を配ってくれました。昨日のビール以来何も飲んでなかったので恵みのお茶です。生き返りました。乗車から12時間くらい経って静岡サービスエリアに到着しました。ここは競馬日本一周の時によく来てたので懐かしいですね。私のお目当てはバス降りた時から決まっていたのでお迎えに行きます。あ、そう、昨日は博多号の全体を見れなかったので見学してみます。運転席のちょうど真後ろが私の席ですね。 LINE コネクティング博多 with 東京。高速でこんなバス見かけたら私だったら3度見しちゃいます。乗車記念にツーショット。イエイ。朝ごはんにカフェラテとおにぎりを買ってきました。コンビニでおにぎり取ろうとしたらおじさんと全く一緒のタイミングで手が触れ合っちゃうっていうドラマみたいな展開が起きました。連絡先は聞けなかったです。博多号では10年前くらいまでは朝食サービスがあったらしいです。中1の時乗ってればタイムマシンができたら一番やりたいことができました。
寝てる間の揺れはそんなに気にならなかったです。多分ビールのおかげですね。酔いを酔いで制す作戦大成功しました。ごちそうさまでした。これよりお客様の人数確認をさせてください。ようやく町田のあたりまで走ってきました。この後渋滞に巻き込まれることも知らずにルンルンで片付けをする私。片付けが終わって余裕の表情の私。普段この辺通る方ならわかると思うんですけど、混むときはめっちゃ混む道なんですよね。渋滞が出ております。もう少しかかりそうでございます。お急ぎのところご迷惑をおかけしますが、ご了承のお願いいたします。まもなくバスタ新宿へ到着をいたします。お降りの際は落とし物、お忘れ物がないよう、お座席前のポケット、網棚の上など、今一度お座席周りのご確認をお願いをいたします。今日も新設や高高速バス、博多号をご利用いただきまして誠にありがとうございました。また佐久間からの大変長い時間のご乗車お疲れ様でした。どうぞありがとうございました。バスタ新宿です。ありがとうございます。どうもお待たせしましたね。ありがとうございます。バスタ新宿駅に到着しました。長かった。私冒頭で12時間の旅って言ってたんですけど、12時間じゃなくて14時間の間違いでした。でしかも神奈川と東京の高速あたりが渋滞してて、到着が遅れて9時59分なので30分ちょい遅れて着きました。18時40分に乗って、約10時着いたってことなので15時間20分でした。初めてこんな長いバスに乗りました。でも私よりも多分運転手さんの方がきついよねこれ。運転手さんは2人で交代で運転してたらしいんですけど、いやーすごいですよね。しかもこれを毎日のようにやってるって考えたらすごすぎて運転手さんにスパチャしたい。でもバスに乗って毎回思うのはやっぱり新幹線とか飛行機の方が移動時間短くていいなって思います。バスの良さもいろいろあるんですけど、バス酔いがひどくて途中何回も吐きそうになって、酔い止め絶対必須ですね。私は事前にコンビニで酔い止めの飴を買ってたから、それでなんとかなったんですけど、調べてみたら炭酸水とかチョコレートとかも酔い止めに効果的らしいから、バス酔いが激しい人は絶対必須だと思いました。前々回にドリームスリーパー乗って、前回ウィラー乗って、今回博多号乗ったんですけど、順位付けするとしたら1位はドリームスリーパーで、2位が博多号で、3位がウィラーって感じでした、私の中では。でもドリームスリーパーの時にコメントにあったんですけど、確かに高いけど1泊のホテル費と考えれば安いかもって書いてあって、確かになって思いました。今回も夜寝れたし、それをホテル代と考えたら1泊と移動費って考えたら安いのかなって思いました。でもね、体がバキバキすぎてちょっと痛いです、首。ということで今回は博多号に乗ってみました。15時間の旅やってみたい人はぜひ乗ってみてください。ということで今日も最後まで見てくれてありがとうございました。この動画が良かったらチャンネル登録とコメントと高評価待ってます。バイバーイ。